タビーとパイも待ってちょうだい。ちょうど探してたの。ストラリ、なんでお前がここにいるんだ。大事なことがあってね。やっぱり君に教えとこうと思って。なんだって、それ本当か。死の失勢の力を使った以上、ナタは代償として死を払わなければならない。そしてそれに釣り合うのはマービカ様の死だけなの。ナタの人々の奮闘がひょっとしたら死の失勢の意志を変えてくれるかもって期待もしたけど、大戦を経てナタの最大の脅威が解消されそうになった今も死は微動だにしていない。君の考えてることは分かってる。私だってマービカ様を救いたい。でもよかった、その言葉を聞けて安心した。協力ありがとう。特別な存在である君はこのルールに最も抗える存在かもしれないから。そうそう、このことは絶対マービカ様には言わないでね。カムクラの力を使うことの代償を彼女も理解してるはずよ。けど私たちのやろうとしてることを悟られたら、かえってこっちの計画に影響が出てしまうかもしれないでしょ。さて、これで最後の休養も片付いた。せっかく競技場に来たんだし、久々に一杯いただこうかしら。本当に一杯だけか。安心なさい、一杯って言ったら一杯よ。こら小娘、これ以上ダダをこねたらおじさんも本気になるぞ。エンジンが言いながら教えを聞きに来る子は毎日数えきれないほどいる。その中からお前さんを選ぶ理由がどこにあるというんだ。はあ、何遍繰り返したって無駄だ。将来のことなど誰がわかる。才能に優れ俺を説得できるってんなら話は別だが。私ならここから君の家のキッチンにあるコーンチップを打ち抜くことができる。数十メートルあるんだぞ、冗談はよせ。おいおい、本当にやる気か。マジで命中させやがった。面白い。かがり木の民の娘、お前さんなら本当に変人になれるかもしれないな。見たか？先に5名を手に入れたのはこの俺だ。しかも超有名なマリポーな。頭を下げてもいいんだぜ。ヒカセイヤの巡礼のチームに入れてくれって。今ならまだ間に合うぞ。まったく、負けは負けなんだから素直に認めたらどうだ。そんなこじらせるんならお前が本当に古名を手に入れた時に祝ってやらないぞ。いつか必ず古名を手に入れてみせる。君のよりも強いやつをな。はいはい。けど取り木のためにマリポより強い古名なんてあったか。まさかキュンゴジーじゃないよな。やっとレスリングであんたに勝てた。あと数日であんたは正式に円陣になるんだろう。次にこういう風にレスリングをしたくなったら多分。円陣様、レスリングのために一日お時間をいただいてもよろしいでしょうか。ってなるかもしんない。聞いた話だけど、円陣になったやつはみんな聖火に宿る知識を吸収するらしい。同時に
性格も少し変わるんだ。だからさ、ちょっと心配してんだよね。レスリングでもう私に勝てなくなるのではないかと心配しているのか？そんなわけないだろう。ま、考えすぎか。エンジンになったくらいで私のことを忘れるはずないよな。よし、試合再開だ。漆黒の後に必ず黎明が訪れるのだ。我々は一人で戦ったりしない。ナタのために。ほら見て、夜が明けたわ。やっと。わしらは正しい道を歩んでおる。エンジン様が導いてくれるだろう。敗者は戦火の灰に、勝者は再び燃え盛る。私のなすべきことはすべて終わった。八神の国に刻まれたルールがアビスとの戦いで助けになってくれるはず。まだ足りぬな。人々に勇気をもたらすことはできるが、これでは真の災いに太刀打ちできん。ナタ人だけに砕けた世界の結果を背負わせるのなら、もっと誠意を見せてもらいたいのだが。私が見てきた人間の中で君は誰よりも貪欲で一番交渉に長けてる。まさか私の力まで求めるとは。私が担うのは死。死から力を得るのなら相応の代償を払ってもらわないと。今の我は何よりも力を必要としている。その力に耐えられる英雄が死など恐れるはずもなかろう。命ある者は死を恐れる者。この力を背負う者が少しでもひるめば、代償を払うのは無数の民になる。これがルール。アビスに屈しない国ならば、無論何時のルールにも屈したりはせん。文化の伝承、信仰の積み重ねが続いていけば、我でさえ想像のつかない高みに達するだろう。そうなら手を貸してあげる。けれど私はただの影。君が思うほど自由に動けない。ならどうするつもりだ？内緒にすると約束して。もし誰かに問い詰められたらこう言うから。狡猾なシュバラン家に力を盗まれただけ。私は全くもって関係ないって。いいだろう。その寛大な心に感謝を。入ってくれ。先日伝えた通り、アビスを根絶する作戦について相談したい。ところで、コメイの方に進展はあったか？まさか、ヤガミが君に手を差し伸べてくれるとは。ふん。これは私への助け舟と言ってもいいだろう。感謝しなければならないな。あれ、今気づいたけど。
コメってこの前の戦争で使うものじゃなかったのか？ああ、アビスが救う八神の国のさらに奥、そこは完全にアビスの力に侵食されている。それを根本から解決し、地脈を修復しない限り、ナタ人はこの先も脅威に怯えながら暮らし、また先日のような大戦が勃発するかもしれない。それがナタ人が当たり前のように背負ってきた運命。数千年にわたり漆黒の狭間であがくことしかできず、一度も真の平和を手に入れたことなどない。しかしこたびの戦いでその運命を打ち破りたいのだ。聖火を用いればこの身は守れる。そして私以外にあの地の汚染に抗えるのは君だけだ。コメが完成しなければ私一人で行こう。だがもし間に合えば、やはり君に助立ちを願いたい。元に戻ったとは言い難い。八神の国がアビスに侵食されている問題はまだ解決していないからな。だが神倉の力を使ったことにより、八神の国に溜まっていたアビスの力はだいぶ消え去った。それに君の孤名は極めて特殊、八神から特別な配慮がされるだろう。要するに反魂の歌が元に戻っていなくとも、君の身は問題なく守られるはずだ。ちょっと待ってくれよ。おいらはどうなるんだ？え？残るって、お前と離れ離れになれって言ってるのか？アビスは狡猾だ。君たちが一緒にすれば真っ先に狙われるだろう。そうなればこちらが窮地に立たされる。あんま心配する必要ないと思ったら一気に心配になってきたぞ。おいらなしで大丈夫なのか？分かったぞ。もう少し考えさせてくれ。受け入れられるか分かんないけど頑張ってみるから。ああ、すまない。感謝する。最終決戦がいかに重要なものか、ナタ人ならば誰もが知っている。遠い未来の時の終点まで君は人々に感謝され覚えられるだろう。他に知りたいことがあれば遠慮なく聞いてくれ。他に知りたいことがあれば遠慮なく聞いてくれ。多くの者が積極的に復旧作業を行ってくれている。そう時間もかからずに戦争が残した跡は消えるはずだ。だが一方で亡くなった人々はもう帰ってこない。心の傷を負った者が数多くいることの方が我々にとって難題となるだろう。太陽が再び昇り、我々はもう一度生きる自信を築く。全ての者の貢献を忘れてはならない。他に知りたいことがあれば遠慮なく聞いてくれ。偽りの空か。過去にその言葉を聞いたことはあったが、それを証明する情報を手に入れたのは今回が初めてだ。空の後ろに隠されているかけらとは果たして何なのか、なぜそれが隠されているのか、調べねばならないことがまだまだ残っているようだな。だが冒険者協会からは、他の国では空が引き裂かれる現象もかけらのことも観測されていないと聞く。もしかするとその秘密を守ろうとするのは天理なのかもしれない。私にちょっかいをかけてこなければいいのだが。それなら大丈夫だと思うぞ。オイラたちフォンテーヌでもっとヤバいことをやったからな。ならば安心だ。とにかくあの件は奇妙な天文現象だと説明してある。人々が過剰に反応する心配はない。我々のペースで少しずつ調査を行うとしよう。他に知りたいことがあれば遠慮なく聞いてくれ。私たちが見たのは彼らの魂ではなく過去の記憶に過ぎない。これも全て500年前の職人が彼らの孤名に施した特別な処置のおかげだ。彼らの魂は
とうに八神の国へと帰り、別の形で再びナタに生まれてきている。もしかするとすでに何回も人生を過ごしているかもしれない。真の再会が永遠に訪れることがなくとも、彼らはずっと我々のすぐ近くにいるのだ。これもまた我々は一人で戦ったりしないが持つ意味なのだろう。他に知りたいことがあれば遠慮なく聞いてくれ。一応の協力関係を結んだが、私には感じるのだ、ナタを救うことは彼の真の目的ではないとな。そうだよな。なんであいつがナタを救うことをあんなに重視してるのか正直わかんないし、ただのいい人でカーン・ルイヤの最悪をもう見たくないってだけじゃさすがにないよな。そう過度に不安がる必要はない。一連の出来事を経てその身分のことは尊敬し始めているんだ。やましい考えがあるとは思っていない。今はやはり最後の戦いに集中しよう。他に知りたいことがあれば遠慮なく聞いてくれ。この地にゆかりある異教の者よ。一人で会いに来るとは思わなかったわ。エンジンマービカがアビスを退けるときに振るった力は死の失勢に由来するものだ。俺の知る限り死の失勢は必ずそれに見合う代償を求める。彼女が持つルールだからな。どこでそれを。なるほど、その長い旅を歩ませたのがまさに死の失勢だったのね。ナタにはまだ最後の決戦が残っている。それに俺も最後の強敵と戦わねばならない。帰る場所のないあまたの魂のため、ナタの希望のため、お前の協力が必要だ。